は今日お店の商品の紹介です。今回はこの前に映ってるリアル猫です。どうです？結構リアルでしょ？可愛いですよね。今日はこのリアル猫の飼い主を募集してます。3匹います。黒、グレー、なんというかグレー色、あとこの未血色みたいな猫、この3匹です。この猫の飼い手募集しているので皆さんぜひ見に来てくださいね。どうです？これ可愛いよ。